冬の星座。この曲は19世紀のアメリカの作曲家ウィリアム・ヘイスによる愛しの森という曲が元になっています。この曲のメロディーに堀内敬三さんが日本語の歌詞を書き、冬の星座とタイトルをつけ、昭和22年に中学校の音楽の教科書に掲載されたことで、日本人にも広く知られるようになりました。文語的な歌詞で自然の美しさを歌った唱歌という印象だったのですが、同じメロディーでも全く違う世界観の曲がアメリカと日本でそれぞれ歌われていたというのは、なんだか面白いなと思いました。純粋でそして素朴な歌詞、その曲の美しさが伝わるように稽古を重ねました。フォレストならではの混声アンサンブルでお聴きください。